どうもこんにちは、ボリソーブルームです。皆様明けましておめでとうございます。僕はね、紅白見ました。僕としてはですね、紅白を生で最初から最後まで全部見ちゃうっていうのが初めてだったの。まあ徹夜してなんかめっちゃ疲れたんですけど、楽しかった。結果的に言うと、まあ自分のね、好きなアイドルグループだったりとか、アーティストだったりも出てきて、あとまあ単純に好きな曲もありましてですね、結構ね楽しかった。楽しく見させてもらいました。はい、だから今日は何でしょう、簡単に皆さんに紅白について、あとは日本人の年末年始の風物詩みたいなのをちょっとご紹介してみようかなと思います。はい、では早速ね、紅白から行くんですけども、フルネームとしては紅白歌合戦というイベントなんですけど、これはね NHK、 まあこれ多分見てる人はみんなご存知だと思うんですけど、 NHK っていうですね、日本放送協会、日本で一番お偉いテレビ局ってことなんですけども、その NHK が毎年の大晦日に行う歌番組なんですよ。要するに歌番組なんです。でこの紅白歌合戦の何が特別かというと、その年に日本で最も代表的なアーティストが ほとんど全員出演するところがめちゃくちゃスペシャルな感じなんですよ。だから何でしょう、その実力派歌手とか、例えば氷川さゆりさんだったり、岡本冬美さんだったりとか、まあ、今年はXJAPAN さんとかさんも出てきたんですけども、でこういうなんか実力派歌手と、まあ、今年で話題を呼んだ歌手とか、例えば今年で日本でめっちゃ大人気となった韓国のアイドルグループの TWICE さんだったり、欅坂46さんだったり、ジャニーズの男性アイドルグループとかも、歌番組っていう景色で1年をまとめたって感じがするんですよね。割とこのラインナップを見て、だから本当に日本人にとっても大晦日にしてはもうこれは欠かせないっていうイベントになりましてですね、本当に何だろう、その年のを代表とするアーティストが勢ぞろいで出演しますから、まあ、最近となると海外からもさ、結構さ注目を浴びるようになってましてですね、例えば中国とか韓国とか、まあ、いわゆるその日本文化に興味のある若者の間にも結構人気を呼んでるっていうさ、話題がなんかなってまして、第1回目の紅白歌合戦が開かれたのは1951年だったんですよね。でその年はですね、実は大晦日で放送された番組ではなくて、その元旦の1月3日で放送された番組だったんですよ。しかもテレビ放送じゃなくてラジオ放送だったんですよ、その当時は。第4回目とかからかですかね、でテレビ中継もされて、放送日時もその大晦日に移り込んできて、で今に至るっていう経緯があったんですけれども、大晦日ってさ、家族ってさ集まってさ、でこたつにも入ってさ、テレビとか見ながらさ、あの歌手で、あの曲好きだったなってさ、本当になんか一面をまとめるっていう感覚をね、僕結構好きなんですよね。今年なんか生中継で今年で初めて見たんですけれども、来年とかもねまた見れるかなって、今からねすげえワクワクしてるんですけれども、紅白歌合戦じゃないですか。だから紅白と呼んで、から赤と白と書くんですよね。赤組はその女性のアーティストの方々、白組は男性のアーティストの方々なんですよ。だから赤白で、あとか白赤白赤っていう順番で、それぞれアーティストが歌を発表の披露して、視聴者とあと審査員の方々の投票によってその勝敗が決めるってわけなんですよね。でまあ今年は男性チームの白組が勝っちゃったんですけれどもね。で今年は68回となるんですかね、紅白の放送となって、まあね、まあ日本人のね新年の過ごし方はね、もちろん紅白だけじゃないんですよね。例えば大晦日の前に家の大掃除をやったりとか、あとはまあ年越しそばを食べたりとか、年越しそばはそばなんですよね。うん、おせち料理を作るとか。でおせち料理はですね、これもまた面白いなんですよね。家族で手作りでやってる家族もあれば、なんか外で買ってる家族もありますよね。いろんな種類があるんですよ、そのおせち料理の中で。まあ黒豆だったり、黒豆しか覚えてないんですけど黒豆しか覚えてない。いろいろあるんですよ。なんかお魚だったり、あとはまあ初詣ですかね。まあ家族だったり友達だったりと一緒にですね、神社に行って、過ぎた一年への感謝の気持ちと、新しい一年への平安を神様に祈願するっていう一大イベントなんですよね。これもまあ、新年には、日本の新年に欠かせない風物詩の一つかなと思いますね。もう思うんじゃなくて、まあ実際そうなんですけど。まあ僕日本人じゃないんで、このことを言うのもあれなんですけどね、無責任かもしれないんですけど、皆さんはね、ぜひなんか新年のすご面白い過ごし方だったり、その伝統的な過ごし方があったら、ぜひ下のコメント欄にですね、僕にシェアしてください。よろしくお願いします。チャンネル登録よろしくお願いします。フォローお願いします。2018年もよろしくお願いします。では